さあ、頑張っていきましょう。そう、ガッツくなって。油断するんじゃねえ。俺がフォローしてやるよ。これでどう？これでどう？一丁がいい。これでどう？いけ。お前とならいける気がする。そう、がっつくなって。私も一緒ですよ。いいね。決めてみて。これでないです。くらえ。物を見せるよ。さっきそれどうだ。くらえ。これでどう。燃え上がる。いい雰囲気ですね。やった。まあ、こんなとこだな。こちらに来ます。行きますか。よっ。さあ、これで行きましょう。やっ。せっ。決めてみて。溶け出してくれ。くらえ。くらえ。いけ。調子いいとも。一人これでどう。こいつでいい。くらえ。せっ。逃げるもんなら、せいでみな。せいや。これでどう。手応えありです。やった。やったわね。こちらに来ます。かかってきなさい。さあ一緒に行くか。いや、これはいかがですか。やったわ。さっさと溶け出しちゃいます。やったわ。すごい。やりましたね。まあ、しばしな。やりましたね。それくらいな。こちらの勝ちのようです。まとめて相手してやる。せい。逃げるもんなら防いでみな。トヨ、俺たちは最高だ。決めてみて。これでどう。くらえ。それサクサク溶け出しちゃいます。これでどう。こいつでいくぜ。やりましたね。まあ、こんなとこだな。やったわね。いきます。これでどう。させません。一人で頑張りましょう。え、いけ。もらえ。くらえ。くらえ。これでどう。そりゃどうだ。これは一緒に行くか。これでどう。まあ、心配すんな。調子いいとも。まあ、こんなとこだな。これね。あれ、行くわよ。ちゃいましたね。一緒に行くか。まあ、心配すんな。これで行きましょう。決めてみて。体を回すね。危ないか。ありがとう。まあ、心配すんな。私も決めちゃいますよ。決めてみて。手元に相手助けちゃいます。逃がしはダメです。くらえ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 。いい雰囲気です。これはいかがですか。やりましたね。やりました。やったわね。来るわよ。準備して。さて、行きますか。危ない。やった。安心して。決めてみて。これでどう。これでどう。やめるよ。さっき行け。食らいなさい。くらえ。危ない目には合わせません。私がいるから大丈夫だ。さあ、私も一緒ですよ。一回無事でよかったです。よし、それどうだ。やった。ざっとこんなものよ。これね。あれ、見つかっちゃいましたね。これね。あれ、見つかっちゃいましたね。気づかれた。怪我しないようにしましょうね。よっ。二人で頑張りましょう。はっ。せっ。どうだ。調子いいとも。やった。これね。戦うしかないのか。さあ、さあ、
せる。くらえ、くらえ、これでいきましょう。くらえ、これならどうですよ。せっか僕も一緒だよ。これでどう。一緒ならやるよ。これでいきましょう。よし、やりました。来るわよ、準備して行くわよ。テイ危ない。テイ一緒ならやれるよ。やった。クラも合宿してね。逃しません。決めてみせる。くらえ、これでどう。倒したぞ。やったぞ。これで大丈夫。片付けちゃいます。テイ逃しません。終わった。やりましたね。こちらに行くわよ。やっ、これでよっしゃ。くらえ、くらえ、私はやりません。僕も一緒だよ。やりましたね。優しくしても。くらえ、てぇ、調子いいとも開けません。よし、やりました。こちらに来ます。よし、行こう。ここでいいの？もう先に進めそうもないけど。いえ、実はそうではないのですよ。古文書によりますと、ここの一見何の変哲もない石をこのように回転させますと、何も起こりませんが。いえいえ、もうしばらくお待ちください。するとですね、はーい、隠し扉がありました。すごい。この奥に隠し祭壇があるはずだ。さあ行くぞ。ソウルを持ち帰りましょう。ちょっと待ってくれ。ここに何か書いてあるな。古代文字みたいだ。これは多分ラグナロクについての碑文だな。だいたいこんなことが書いてある。神やその手下であるドラグマキナを相手にドラゴンたちは戦い、そして勝利した。その結果、神はある場所に封印された。しかしドラゴンたちは大きな犠牲を払った。戦いの中で傷つき、力を使い果たし、ドラゴンソウルと化して滅びることになった。私たちはユグドラシルの一体空竜が化身したドラゴンソウルをここに隠す。なるほどね。でも誰が書いたんだろう。おそらくラグナロクに参加したハイエルフかと。
共に戦った空竜のドラゴンソウルをここに運び込んだのでしょう。安息を妨げられることのないように。もしそうなら、このドラゴンソウルは静かに眠らせておいてやりたいけど、そういうわけにもいかねえよな。ええ、もし帝国側に奪われたら安息どころではありませんので。空竜には申し訳ない気もするけど、私たちが持って帰りましょう。そうですね。じゃあキリカ様、ドラゴンソウルをこれに収めてください。これはもしや。ええ、魂を収めるための魔法具です。前にベアトリスのやつが持っていた魔法具と同じ役割を果たしてくれるはずですよ。わかりました。では空のごとく広き竜の魂よ、我が導きに従い仮初めの器へ。ドラゴンソウルをこちらに収めました。へえ、そんな風にやるのね。ん？おい、誰か来るぞ。いけませんね。僕はあなたを呼んだんですよ。さあ返事をしてください。すまない、ヨアヒム。人格の流動化と交流による影響の相互作用がこちらの想定よりも複雑だったようですね。仕方がありません。かえって再調整です。やめろヨアヒム、それ以上エトを苦しめるな。おやおや、エトをこっちに渡すんだ。さもないと。さもないと？
どうするおつもりで？それ以上ユーマに言わせるな。大体察しはつくだろう。おやおや、それは怖いですね。しかし私も手塩にかけた作品をあっさり人には渡せませんのでね。いいだろう、勝負するか。おい、そこに光竜がいるのか。ん？新手かよ。ああ、これはこれはいいタイミングですね、ゼストさん。ゼスト？やつが来てるってのか。ゼストって誰？帝国側の騎士さ。最悪に行かれた強戦士って評判だ。問題は、最悪に行かれたこいつこそが帝国最強ってことだな。皆さんゼストさんには随分お詳しいようで。まあ、アストリア兵には随分恐れられているようですからね。ゼストさん、あの人ですよ。あの少年が光竜です。空竜のドラゴンソウルもその人たちが持ってますので、よろしく。行きますよ、ああ、こいつが光竜？想像してたよりもずっと弱そうじゃねえか。ま、ドラグナーが3人ついてることだし、少しぐらいは楽しめるのか。当たれ！テイ！逃げちゃダメです！くはやめ！さっきさっきに片付けちゃうんだ！テイ！どうした？大自然の力に危ないよ！やばい！これで大丈夫？ありがとう！何やってやるんだ！お願いします！ありがとう！これでどう？大自然の力！じゃあね、これで大丈夫？ありがとう。どうした？はっ！あれ？汚いわよ！これにしてやるよ！傷はどうした？ありがとう！癒さったか？ありがとう！あれ？大自然の力に力を！癒さったか？ちょい！やっ！あれ？ちょい！これで大丈夫？傷を治して、これで行きましょう。やれ、体を自然の力、これで大丈夫。癒さんか、これで行きましょう。傷を治して、大自然の力、見せてあげる。傷を治す、治した。一緒にいいかな、これで行きましょう。この技で一緒に見せる。背中助かったわ。ありがとう。頑張りましょう。大自然の力、これでいきましょう。きずはなったら、ありがとう。くらえ、感じだね。逃しません。やれ、私も一緒ですよ。これでどう？いい雰囲気ですね。直せ、大自然の力に傷を直します。ここだ。じゃあ直せ。無事でよかったです。直せ、これでいきましょう。傷はなかったです。ありがとう。はい、これでどう？見て、いい雰囲気を見せみて。はぁ、いけ。いや、それは持ち出しちゃダメです。ここに、やれ、いい雰囲気で。さあ、トヨ、これでいきましょう。逃がしません。やれ、えい、れ、せい、これで大丈夫。トヨ、キッズは治ったね。ありがとう。これでいきましょう。大丈夫です。キッズは治ったね。ありがとう。せい、せい、キッズは治ったね。やれ、やれ、いけないわよ。気持ちを合わせて。決まった。いい感じだね。これで行きましょう。どうだ。いや、助かったね。これで大丈夫。どうした。これで行きましょう。せい、せい、
なるほどね。光竜とドラグナー、思ったよりは悪くねえけど、大して面白くもねえ。やっぱいまいち物足りないぜ。ああ、なんかかったるくなってきやがった。私たちの力、侮らないで。確かにあなたは強いけど、この戦いで最後に勝つのは私たちよ。戦い？何の話だ？俺は別にお前らと戦ってなんかいねえぞ。少し挨拶してやっただけさ。ふん、そんなの強がってカッコつけてるだけですよ。それ本気で言ってんのかよ。わかってねえな。仕方ねえ。ちょっとだけ見せてやるか。俺の戦いってやつをな。そっちも。ぐー、まとめていくぞ。なんだよ、どうした？戦いたいって言うから軽くやってみたら全然ついてこれねえじゃねえか。やっぱやめときゃよかった。こんなの分かってたのに。俺を虚しくさせた責任はお前に取ってもらうぜ。なあ、光竜。お前みたいに弱い奴がユグドラシルで最強とか言ってるんじゃねえよ。何個がいい？リクエストに応じてやるぜ。お前の体、一体何個に切り分けてほしいんだよ。さあ、答えろ。待ちなさい。おっと。仲間を殺させはしないわ、絶対に。へえ、こいつは俺から一発食らっときながらまだ立てるってわけだ。やるじゃねえか。だけどマジでムカつくんだよ。なんで立った？あ？仲間より自分を先にやれってのか？それがお前のリクエストなんだな。だったら叶えてやる。そらよ。光竜より先にお前をやってやるさ。他の連中もまとめてな。ソニアが、みんなが危ない。ジーナスに会った時は
僕は何もできなかった。怖くて勇気がなくて、でも今度こそ僕が戦わないと。僕がソニアを助けるんだ。光竜、今こそ君の力を、もっともっと大きな力を。何？おっと、うぜんだよ。お前はおとなしく倒れとけ。こいつはさっきよりも随分と気合の入った攻撃だな。仲間をやられそうになってようやくマジになったってのか。なんだよ、くったらねえ。自分一人じゃ力を引き出せないのかよ。そういう慣れ合いは弱い連中のやることだろ。弱い奴らとつるんだって虚しくなっちまうだけだってのに。ま、所詮はその程度の強さってことか。弱い奴らと仲良く楽しくやれるんだからな。はぁ、がっかりさせやがる。はぁ、気が抜けちまった。こんなしょぼい奴ら、わざわざやるのもめんどくせえ。お前らじゃ、やっぱちっとも楽しめねえよ。ふっ。じゃあな。あいつ、行っちゃいました。どうやら命拾いしたな。ありがとう、ユーマ。おかげで助かったわ。ユーマ、まさか光竜様の力が暴走を。なんだと？暴走すると一体どうなるんだ？もしも力が一気に解放されてしまえば、周囲一帯が蒸発するでしょう。なんてこと。ユーマ、聞こえるか？すぐに力を抑えろ。このままじゃ危ねえ。ダメか、キリカ。あいつを止めるにはどうすりゃいい。俺はユーマが暴走したら止めてやるって約束したんだ。どんな手を使ってでもあいつは元に戻してやらなきゃ。アグナム、落ち着いてください。私はディーバ・マギカです。光竜様に語りかけるのが私の役目。私が光竜様にお話しします。落ち着きを取り戻していただけるように。そうか、頼むぜ、キリカ。光竜様、私の声が届いておりますでしょうか。どうか気をお静めください。ゼストは去りました。もう危険はございません。もうあなた様に危害を加えようとする不届き者はおりません。ですから、キリカ様、ご無事ですか？ええ、大丈夫です。光竜様、お願いいたします。どうかお心を。ダメです、聞こえてませんよ。危ないですから、こちらへ。そんな、私の歌巫子の力が通じない。
キリカ、私が話してみるわ。あなたが？ですが、でもどうやって？キリカ様の歌巫女の力が通じなかったのに。そうね、だけどなんとかやってみるしか。ユーマ、聞こえる？私よ、ソニアよ。ソニア！大丈夫よ、大したことないから。ねえユーマ、わかるでしょ、私のこと。私よ、ソニアよ。さあ落ち着いて、こっちを向いて。そう、私はこっちよ。ちょっとだけ話を聞いて。もうゼストはいなくなったの。あなたがみんなを守ってくれたのよね。ありがとうユーマ。だけどお願い、もう落ち着いて。このままじゃあなたがみんなを傷つけてしまうわ。せっかく守ったみんなを傷つけるなんてあなたらしくない。いつものあなたなら絶対ありえないでしょ。うん、それだけじゃない。あなたが正気に戻ってから自分がそんなことをしたって気づいたら、きっと誰よりもあなた自身が傷ついてしまう。絶対にそんなことになってほしくないわ。だからお願いユーマ、気を静めていつものあなたに戻って。ユーマ、ユーマ、ユーマ、ああ、これソニアの声だ。ソニアが僕を呼んでるんだ。わかったよ、僕大丈夫だから。あれ、なんだろう、こんなこと前にもあった気がするんだけど思い出せないな。だけどソニアの声を聞いてるとなんだか落ち着くよ。うん、このまま。ユーマ、ユーマ、どうにか元に戻ったようだな。とにかく町に連れて帰ろう。よ、気がついたか。オグノム、お、だいぶ顔色も良くなったな。もう大丈夫そうだ。あ、そうか、僕光竜の力を引き出そうとして、その後そうか、ソニア、ソニアは大丈夫？ああ、思い出したのか。いいか、気にするなよ、お前が悪いわけじゃねえ。それにソニアの傷も大したことはねえんだ。大事を取って今は部屋で休んでるけどな。おいおい、
そんな顔するな。気にするなって言ったろ。でも怪我させたのは僕だ。交流の力をちゃんと使えもしないのに、無理に大きな力を引き出そうとして暴走を。僕はこうなるのをずっと恐れてた。そのはずなのに、もう大丈夫だなんて、きっとうまく使えるはずだなんて、僕は考えが足りなかったんだ。まあそう言われると俺も責任を感じるな。俺が止めてやるだなんて、でかい口を叩いときながら、結局大して役には立てなかったわけだしな。そのことはきっちり謝らせてもらおう。すまない、本当に悪かった。アグナム、そんなことは。で、謝った上で俺の意見を言うとだな。よく考えてみろよ。交流の力は確かに暴走しかけたが、お前が心配していたほどひどいことにはなってない。つまり修行の甲斐あって、お前がなんとか交流の力を抑え込んだ、そういう解釈もできるだろう。でもあれはソニアが。確かにソニアの力を借りてるな。でもソニアは仲間なんだぞ。仲間の力を借りるのは悪いことでも何でもない。お前がまだ一人で交流の力を制御できないなら、俺たちに力を借りればいいじゃないか。そうやって手を借りながら何度も交流の力を使ってるうちに、お前だってどんどん力の使い方が上手くなっていくはずだと思うぜ。一人できちんとやろうなんて考えるのはもう少し上手くなってからでもいい。今はもっとみんなを頼るんだ。だけどまだ心配か。じゃあこうしよう。もしお前が力の使い方をしくじって暴れ出したとしたらだ、今度は俺たちが全員で止めてやる。暴走してもどうにか止められるってことは今回のことで分かったわけだしな。次はソニアだけじゃなく、みんなで止めてやる。みんなで僕を。そう、みんなでだ。それならどんなにひどい暴走でもきっと止められる。そう思わないか。うん、でもそうしたら今度はみんなを。いや、そんなに心配するな。俺たちだってそうそう同じ失敗はしねえよ。もう少し信用しろ。ま、ちっとばかりお前にかじられるかもしれねえが、みんなちゃんと鍛えてるんだし、丸ごと食われるようなドジは踏まねえだろう。なんとかするからさ。うん、みんなのこと信じてみるよ。アグナム、ありがとう。なに、いいんだよ。俺にそんなに気を使うことはねえさ。ただ、まあ、女の子には少しぐらい気を使っといた方がいいかもな。特に、体を張ってお前を止めてくれた女の子にはな。お礼でも言っといたらどうだ？え、あ、そうか。そうだね。ソニア、もう起きてるかな？多分な。行ってみたらどうだ？うん、そうするよ。
アグナム、いろいろありがとう。ソニア、いるかな？いつ？え？たエマさん、もっと優しくお願い。あらあら、ダメですよ。騎士ならこれぐらい我慢できないと。うちのおじさんなんか。バローズ団長と一緒にしないでよ。あの人はどこか作りが違うのよ。たはあ、僕のせいで痛い思いをさせて、ソニアにちゃんと謝らなきゃ。あら、ユーマさん？ユーマ？よかった。思ったより元気そうね。あそこで倒れちゃったから、少し心配してたのよ。姫様にお話かしら。傷の手当ては今ちょうど終わったところだから、姫様さえ良ければ。もちろんいいわよ。それじゃあ私はこれで。エマさん、ありがとう。さあユーマ、遠慮しないで入って。で、どうしたの？ユーマ。何か相談？相談っていうわけじゃないんだ。ただ、君に謝りたくて。ソニア、本当にごめん。僕のせいで怪我をさせてしまって。え？ちょっとユーマ、いいのよ、そんなこと。あなたが謝る必要なんか何もないじゃない。逆に、あなたが交流の力で助けてくれなかったら、私たち本当に危なかったんだから。特に私なんか、あいつにいいようになぶられて。ああ、思い出しただけで頭にくるわ。だから、あなたが気に病むことなんか何もないの。いい？もう、ユーマったら。あれぐらいの失敗でくよくよ悩んじゃダメよ。交流の力のことよ。一度や二度うまく使いこなせなかったからってそんなことで悩まないで。最初からうまくいかないのは当たり前よ。だってあれだけの大きな力なんだから。それなのにあなたは周囲に大きな被害も出さず、最後にはきちんと力を抑え込んだじゃない。それはとてもすごいことだと思うわ。だからあなたならきっと交流の力をもっと上手に使えるようになるはず。私そう信じてるから。あ、それにね、ユーマ、もしあなたがまた失敗しても、私たちがみんなで必ず止めてあげる。約束するわ。だから心配しないで。どうしたの？あ、ごめん。なんだかおかしくなっちゃって。実はね、さっきアグナムにも同じようなことを言われたばかりなんだ。徐々に力の使い方がうまくなればいい。それまでにまた暴走したら、みんなで止めてやる。約束だ。って。アグナムも？なんだ、考えてることはみんな同じね。そうだね。でも君とアグナムにそう言ってもらえてとっても嬉しかった。そして少し自信がついた。みんなが僕を見守ってくれてるって分かったから。ソニア、僕頑張るよ。絶対に交流の力を使いこなせるようになってみせる。そうね、ユーマ、頑張って。
だけ分かった気がします。私の力ではなく、ソニアの言葉で光竜様が静まった理由。光竜様とユーマは同じと思っていましたが、もしかすると違っていたのでしょうか。あなたのこと、もう少し知る必要がありますね、ユーマ。どうやらここで間違いないらしい。ふん、未だにこれほど強く光竜の力が感じられるということは、おそらく暴走する一歩手前だったに違いない。それなのにこの辺りには何の被害もないようだ。あの少年の身につけていた封印の呪具がどれほど強力だったとしても、暴走した光竜の力を抑えることは不可能だろう。そこから考えられる結論は一つしかない。あの少年自身が暴走寸前の光竜の力を鎮めたということだ。あの少年にそのようなことが。俺には理解のできない力をあの少年が持っているとでも言うのか。確かユーマと言ったな。もしかするとユーマこそが真理への鍵なのかもしれん。